4番線に特急あずさ50号千葉行きが参ります。3番線を電車が危ないですから黄色い線までお下がりください。危ないですから黄色い線までお下がりください。この列車は12両です。まもなく3番線を電車が通過いたします。危ないですから黄色い線までお下がりください。船橋ご乗車ありがとうございます。ドアを閉まります。ご注意ください。次の電車をご利用ください。まもなく4番線に快速成田空港行きが参ります。危ないですから黄色い線までお下がりください。この電車は15両です。まもなく4番線に快速成田空港行きが参ります。危ないですから黄色い線までお下がりください。